はい、こんばんは、斉藤明でございます。今日はですね、岩手県の買って知ったる純米酒を一つ用意いたしました。こちらですね、紫波町の宇立ってところにあります月の輪酒造店の日本酒、純米 65% 精米のものでございますが、月の輪と言いますとね、女性都知さんが、もう、家内製問屋工業っていう、マニファクチャーですね、一種の。それで、やっております。まあ、ほんと、喫水の地酒なんですが、まあ、岩手はね、結構こういう喫水の地酒が多いんで、まあ、逆になかなかね、こう、広めよっつう風な、まあ、サビ炊きとかはね、水仙とか、まあ、震災後の赤部も結構、広めようって感じはあって、それはそれでいいんですけどね。それとはまあ別に、問屋製のね、家内工業的な、そういうところでね、やっている、酒蔵も多いわけでしてね。嗅いでみると、なかなかいい香りしますが。実はこれ使っているお米は、岩手の結の花でございます。結の花のポテンシャルっていうのはね、純米大吟醸なんでしょうけど、これが、純米、本当ね、純米 65% のやつでも、味わえるなんてね、岩手県民の特権ですよ。時程度を紹介しましょう。原材料名、米麹。岩手県産米でございますね。で、100%。まあ、銘柄は書いてませんが、結の花ですね、確か。で、精米部合は、書いてある通り 65%。アルコール分16度。ということでね、ちょっと度数が、普通のよりも高くなっておりまして。飲み応えも十分かなと思うんですが、僕、神戸でね、っていうか大阪でね、山田錦の純米酒っていうのをね、飲んだことあるんですけどね、それに匹敵するような味だと思いますね、やっぱり。まあ、岩手がね、打倒山田錦でね、作り上げたお酒ですからね。なんかもう岩手県民として、結の花の酒、買って応援しようと。そう思うわけですけど。まあ、これだったらね、女の人にね、飲ませてもいいんじゃないかなって思いますけど。銀河の純米吟醸とか純米と、どっちが上かなって。まあ、でも一概に好みとかもありますから、それは言えないと思うんですけど、どうせなら一緒に飲み比べてね。それに季節感のあるようなね、味を重ねると、いいんじゃないかなと思います。あと、お水ですね。奥羽山脈系の伏流水を使っているところもあれば、北上山地にね、ルーツのある、まあ中津川そうですね。あっちの方の水使っているところもある。いろいろとありますからね。
とりあえず龍泉洞の水と仙人水は酒の仕込みにも使われているようですんで、まあそれをチェーサーにして飲んでみるっていうのも悪くはないと思いますけど、本当に結の香を使ってこの純米酒作ったっていうの、これはね、これがやっぱり結の香を使った酒で、もう第一歩、もう入門編としてはね、いいと思います。他にね、おすすめしたいのは、これも岩手のオリジナル銘柄米だった、あの、架け橋のね、使った、菊盛りのタクシードライバー。あれなんかもね、一度飲んでみるといいです。ただあれは、原酒なんで、濃厚です。それとかね、まあもちろんギンギンな系だったら、南部美人のギンギンが純銀だったり、ハマチドリの純米ですね。あの辺を。まあ、あとは、岩手っ子純米ってのもありますし、まあ、夢さん酒の純米ってのは、どこで作ってんだか、まあ、まだ把握しきれないところなんですけど、アサリ滝と桜川はやってんじゃないかなと思います。まあね、ほんと、岩手のね、お米っつうののね、味知るっていうのであれば、まず、その辺から試してみることをお勧めします。では、本日はこの辺で。